皆さんこんにちは。これから薬学部棟をご案内します。薬学部6年の吉田です。出身は山口県です。薬学部5年藤沢です。出身は大阪です。ではご案内します。1年生の時はここのカウンターを使って模擬患者さんを相手に服薬指導の体験を行っています。また4年生では後ろの調剤棚を用いて模擬処方箋を使って薬を集めたり、調剤棚で調剤の練習をしたりしています。では次へご案内します。では次に4階の実習室へご案内します。実習室です。薬学部には実習室が3つあって、さまざまな実験器具が揃っています。例えばこちらは化学系実習で用いられる実験器具で、溶液から結晶を取り出すときに使われています。以上で薬学部棟のご案内を終了します。 JIU で皆さんと会える日を楽しみにしています。ありがとうございました。